こんにちは、まみりんです。今日もご視聴ありがとうございます。はい、今日はチャレンジイベント開催、ドキドキヒロインバトルということで、ヒロインバトルのニューステージが来ましたのでやっていきたいと思います。はい、ステージ4ランチさんなので、今日はねこちらのランチさんステージをやってみたいと思います。はい、ちょっとね詳細を読ませていただきたいと思います。ですね、1戦目、超耐属性。おしとやかなランチはダメージ軽減率が高く、ダメージを受けにくいぞ。くしゃみで変身したランチは超強力な威力の必殺技を繰り出してくるぞ。それぞれのランチに対応しつつ、必殺技を決めるタイミングを見定めよう。はいはい、ステージ4はサポートアイテムを1種類まで持ち込むことができますということで、変身前と変身後のランチさんに対抗するという感じなんですね。で、サポートアイテムも一つ持っていけると。なるほど。はい、パーリー編成はね、こちらでいきたいと思います。ミッションにピチピチギャルを編成してクリアっていうのもね、ありますので、カメちゃん以外はすべてピチピチギャルで行ってみたいと思います。はい、マンバも入れております。はい、ランチさんなので、こちらもランチさんをね入れてちょっと対抗していきたいと思います。ゲストさんは虹の亀ちゃんですね。お借りしましょう。では Let's get started。 さあ、どんな感じなんでしょうね。あ、亀ハウスなんだ。あー、なるほどね。まあランチさんですからね。まずはおしとやかなランチさんということで、かわいいな。私はねこっちの方が好きだね。変身する前の方がね。はい、あ、そういえばですよ。演出とか飛ばしてたので、1日1回にしときましょう。いや、BGM もやっぱ可愛いな。これは、まず普通にちょっとやってみる。このランチさんが、ね、どのタイミングでくしゃみするんだろう。っていうのとかもね、まだ全然わかんないからね。変身前は、ダメージを受けない。受けにくいって。概要欄にね。概要欄？説明にありましたね。確かにね。ああ。いやー、ヒロインガチャも来ましたけど、てっきり私はピックアップにね、バニーブルマが来るのかなって思っていたんだけど、違いましたね。ピックアップにはいませんでしたね。ただ、出る確率はあるみたいですね。あ、気絶させたね。はいはい。ああ、もうワンターンで変身しちゃうんですかね。なるほど。ハロー、わしはカメセミンじゃ。知ってる。知ってるけれども。そうだ、極限したビーデルさんも、極限してからね、まだ使ってないので、かなり強そうなので、まあ、回避もするんだね。だから最初に置いとくべきかな。マンバもね、結構強いんですよ。こうなるとどうなるんでしょうね。変身すると。変身するとすごい、アタックが強くなるっぽいけど、まずはね、ウィスさん使わずに行ってみます。おー、ビーデルさん強い、やっぱり。連撃もね、するんだよね、結構ね、ビーデルさん。あ、いいね、いいじゃない。カメちゃんも、ピチピチいるし。ランチさんをそんな風にしちゃあかんけどね。うわわわ。ひどいひどい。まあこれはね、戦いですからね、手加減はしません。はい、マンバマンバ。さあ、覚悟し、覚悟するんだ。うわー、おお、いいですね。あ、でも結構やばい。あ、これは味方の、え、あー、こっちのアンチさんだよね。はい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 、どうしよっかな。ちょっともう回復させちゃいましょう。半分減っちゃった。よく動き、よく学び、よく遊び、よく食べて、よく休む。カメ川流の修行じゃ。いいね、こういうのいいね。
さあさあどうしようかな、こうかな。でですよ。一応じゃあウィッススタン使ってきますね。ダメージ軽減で、これでブルマたくさん取らせてあげて、ワンチさんもいっぱい取っちゃおうか。3ターン目か。いやバニーちゃん本当に欲しいね、バニーブルマ。どうしよう、ヒロインコレクション回したいけど、どうしよう、必ず出るわけではない、ピックアップにいないからね。悩んじゃうな。かなりね、カメちゃんドッカンフェスで龍石を使ってしまいまして、結構まだやり残したミッションとかもやってるんですけどね、なかなかこう龍石事情ちょっと厳しくなってきたので、まあね、天下一武道館にあるので、それが終わってからかな。お、いいですね、いいですね。ランチさん対ランチさん、はい。あれあれあれ、そう、嘘、え、どういうこと、戻ってるね。あれ、ランチさん変身前に戻ってますけど、どういうことこれ。へー、え、戻るんだね。え、戻るの。ああ、これでまたディフェンスが硬くなってしまったことですかね、ランチさんの。そうなんだ。そういう仕様なのかな。でももうちょっとなので、いけそうだよね、いけそう。どうだろう。ヒロインのね、このバトルかなり面白いので、ギミックがいろいろとありまして面白いよね。はい、気絶させて、あー、ここで変身もしてますね。気絶はさせられてないわけですか。なるほどね。そうなってしまうとだね、まあ亀ちゃんの方がいいかな。あ、ここもう切れてるか。じゃあウス使いますよ。そしてブルマに8個で、マンバに3個。カメちゃんほんと強い。私1突できたのでよかったと思ってます、なんだかんだで。あ、いいじゃん。あ、これフレンドさん、ゲストさんの虹のカメちゃんですね。できるかな。ブルマで、LR のブルマで、マスインガン、ドパラタタタが、もう一回はなかった。あ、通常で通常でやりました。あ、ランチさんこの顔可愛くない、可愛いですね。 KO、 はい、 KO できましたね。まあそんなに大変ではない感じか、ランチさんステージは。はい、そんな感じみたいです。はい、というわけで今日は VS ランチさんをやってみました。またね、後ほど5と6もね、やっていきたいと思います。ご視聴本当にありがとうございました。次も絶対見てくるよな。